電車は快速川越行きです。停車駅は赤羽までの各駅と戸田公園、橋浦和、与野本町、大宮です。大宮から先、終点川越までは各駅に停まります。次は池袋です。山手線、東武東上線、西武池袋線、東京メトロ丸の内線、有楽町線、福新線ご利用のお客様お乗り換えです。4番線ドアが閉まります。ご注意ください。